家好、台湾レモンの萌です。今日は中国語の味や食感に関する言葉を紹介していこうと思います。皆さん、何か物を食べた時、うん、好吃、うん、好喝だけで終わらせてませんか？自分の気持ちを表現できれば、相手との距離もぐっと縮まるはずです。今日の動画では、味の表現、食感の表現をまとめて紹介していきます。この動画さえ見てもらえば、好吃、好喝だけの表現だった自分から、おさらばして、もうちょっと詳しく言える、もうちょっとこんな味だよとか詳しく言える自分になってしまいます。早速見ていきましょう。開始吧。早速ですが、皆さんに質問です。じゃじゃん、これなんて言いましょうか？食べた後、甘い、なんて言いましょう？正解は甜、甜、うん、なので很甜とかいう風に言うと、あ、甘いっていう意味になっていきます。この他にも酸、甜、苦、辣、この表現一緒に覚えていきましょう。まず一つ目、酸、酸、この酸、酸っぱい、酸っぱいという意味です。梅干し食べて、あ、酸っぱい、これが酸。そして甜、そして苦、この苦い。例えば 82% のチョコ食べて、あ、苦っ、これが苦。そして辣、これキムチとかですね、唐辛子の辛さの時、辣言っていきます。そしてこれ言う時なんですけれども、よく很、很酸とか很甜とか、この很を一緒に言っていきます。そしてあと一つ、この好もよく言っていきます。好酸、この好も很と同様によく使っていくものです。很酸、好酸。塩コショウかけすぎた時、なんて言いましょう？うん、これは咸、咸、二声に上がっていきます。これがしょっぱいっていうことですね。塩辛いっていう意味の咸になっていきます。3問目、臭豆腐。あー、臭い、臭い、なんて言いましょう？これ、臭、臭。うん、これ思いっきり4声でいきましょう。臭いって思いっきりちゃんと言っていきましょう。臭、臭。うん、ただこの臭豆腐、私からしたらちょっと臭い気になってしまうんですけれども、台湾人からしたらこれはですね、シャン、シャンになっていきます。このシャン、これは臭の逆で、いい匂いっていう意味です。で、このシャン、香水とかにも使っていきます。很香、ただこの香水にも使っていけるし、このシャンですね、ソーセージとか濃い匂いして、あー、おいしそう、お腹くるくるなる匂いにも使っていきます。これがシャン、香ばしいとかいう意味ですね。なので超と一緒にシャンも覚えていきましょう。4つ目、脂っこいものを食べた時、ちょっと胃もたれするな、これは油腻、油腻という風に言っていきます。脂っこいという時ですね、很油腻とか、あとは很油、この油だけで言っていくこともあります。5つ目、この食べ物をあっさりっていう時は清淡、清淡という風に言っていきます。这个菜很清淡とか言っていきます。今のが味に表現する、味を表現する5選、次は食感に関する表現5選。まず1つ目、タピオカミルクティーのタピオカ、もちもちしてますね、これ言っていきます。キューキューッ、キューキューッ、このキューは英語のキューです、英語のキュー、キューキューッとか很キューっていう風に言っていきます。もしくはキュータンッ、キュータンッ、うん、どういう風に使うか、珍珠很キューとか、珍珠キューキューッとかいう風に使っていきます。2つ目、ヌン、ヌン、これは繊維が細やかな柔らかいイメージです。よくお肉とかに使っていきます。肌肉很嫩、肌肉
很嫩。三つ目、脆。脆。この脆はサクサクとしたようなパリッとサクサクだとかパリッとパリッパリッというような音に使っていきます。例えば、饼干很脆。饼干很脆とか、饼干脆脆的。饼干脆脆的。例えば、ポテトチップスもう食べた時に落としますよね。パリッパリッ。これも言っていきます。洋芋片、脆脆的。洋芋片、很脆。次です。4番目。黏、黏。これは、ネバネバ、ネバネバ。私、ネバネバと聞いたら、納豆を思い浮かびます。例えば、納豆。很黏，納豆，黏黏的。最後行きましょう。干，干。これはですね、パサパサ、パサパサですね。口側のパサパサするものに使っていきます。例えば、面包吃起来很干とか、面包吃起来干干的。とかいうふうに使っていきます。パサパサですね。その他にも、入口即化。入口即化。これは口に入れた瞬間、とろけるっていう意味ですね。入口即化。外酥内軟。外酥内軟。うん。これは外はサクサクしてて中は柔らかい。例えば、フランスパンとか。フランスパンはちなみに法国麺包、法国麺包なので、这个法国麺包外酥内軟というふうに使っていきます。ということで今日はですね、味や食感に関する中国語表現について紹介していきました。実際に台湾の料理がどんなのか知りたい人は、夜市で1000円分買ってみたとか、夜市の食べ物紹介してるので、これも見てみてください。ということで今日も見てくれてありがとうございました。その他にもこういう時はどうやって使うの、この食べ物にはどうやって使うのっていうものがあればコメントで教えてください。ということで終わっていきましょう。シーシーダイちゃん、バイバーイ。